野原の松の林の陰の小さなかやぶきの小屋にいて「東に病気の子供あれば行って看病してやり」「西に疲れた母あれば行ってその稲の束を追い」「南に死にそうな人あれば行って怖がらなくてもいい」と言い「北に喧嘩や訴訟があればつまらないからやめろ」と言い 日照りの時は涙を流し寒さの冬はおろおろ歩きみんなにデクノボウと呼ばれ褒められもせず苦にもされずそういうものに私はなりたい。